オペラの漫画終わったわ。イエーイ、イエーイ。くれぐれも羽目を外すなよ。はい。やっと夏休みね。私は来週からネズミリゾートですの。私は来週から沖縄よ。私の名前はかなで、高校1年生。明日から夏休みですが、いいなあ、みんなサマーバケーションを満喫するんだろうな。うちは貧乏なのでお金に余裕がありません。しかも夏休みは稼ぎ時なので、シフトも平日以上に入れられてしまいます。ほとんどシフトで埋め尽くされてる。はあ、私が夏を満喫するなんて夢のまた夢。海に、祭りに、スイカに、そうめん、アイスにザルそばに、かき氷。途中から全部食べ物ぷに。みんな聞いてくれ。明日暇な人いるかな。実はさ、実家が所有する土地があって、そこをキャンプ場にする予定なんだ。それで明日お試しでキャンプをやろうと思っているんだけど、どうかな。キャンプ？竹内のすごいじゃん。いや、まあね、僕一人で利用する予定だったんだけど、せっかくならみんなも誘おうかなって。もちろんお金は取らないよ。本当に無料でいいの？まあそうだけど。行く、絶対に行く行く。私キャンプが得意なの。得意？まあかなでちゃんがそんなにも楽しめるなら。お母さん、ついに夏休みのいい思い出をゲットできそうです。うちで昔お母さんがキャンプに連れて行ってくれた時のこと行かせそう。シフトも後半頑張るって店長に言って、明日と明後日だけお休みもらおう。あとは女子がもう少しいたらいいな。そうすれば僕のハーレムキャンプが完成する。で、他のみんなはどうする？キャンプか、どうしようかな。みんなが行くならって感じだけど、正直急な話だし。私も行くよ。みんなでキャンプを楽しもうよ。かなでが行くって言ってもね。おいおい、俺様抜きで何盛り上がってんだ。いや、ソプラの少年だったよ。来たか、僕のハーレムを邪魔するイケメンたちが。私が通っているソプラノ学園は超がつくお金持ちが通うセレブ学園で、中でもソプラノ少年団は学園一のお金持ち御曹司の集団なんです。少年団のリーダー的存在の俺様系のアルト君。ランタンはいらねえぜ、俺様が輝いてるからな。優美な王子様キャラの成田君。キャンプか、自然満喫する夏休みも悪くないよね。ハードボイルドな筋肉系イケメンのカイリ君。まずは筋トレだな、じゃないと薪一つ割れないな。キングオブマネーのカジノ君。そんなことしなくても、高級グランピングでエンジョイしようよ。もしかして明日からキャンプに行くの？実はね、竹内君が所有する場所でキャンプをやろうってことになったの。キャンプ場を開く前のお試しで使ってもいいってことになってね。へえ、それは楽しそうだね。お前キャンプに行くのか？貧乏かなでのくせに。うん、別にいいもん、キャンプで楽しい思い出を作るから。やってみろよ、貧乏で金もかけられないのに楽しめるわけがね。無料だよ、お金をかけなくても楽しめるもん。あ、そういえば気になったんだけど、竹内くんのキャンプ場を使うって言ってたけど、かなでちゃん以外の参加者は誰なの？あ、今のところ私だけだよ。はあ？私と竹内くんだけだよねえ。今ちょうどみんなを誘っていたところなんだ。そうだね、他の子たちも参加しないようだし仕方ないな。悪くないぞ、かなでちゃんと二人きりのキャンプ。なんならこのまま二人きりのラブキャンプを満喫して。俺様も参加する。ね、あ、アルト君も参加するの？キャンプだよ。仕方ねえから、ただの暇つぶしで参加してやるって言ってんだよ。別にいいだろ。え、いや、そんな無理して参加しなくても。じゃあアルトが参加するなら僕も。決まりだな、俺も。僕も。ソプラノ少年団全員参加ですか？うっそ、ソプラノ少年団様が参加するの？だったら私も。だったら俺も。おい、このままじゃクラス全員参加になっちまうけど大丈夫なのか？あ、そこは別に大丈夫です、土地も広いので。なんだよみんなして。まあ仕方ないか。そうだ、
後でキャンプの場所を教えてほしいな。いろいろとチャーターするから。あ、はい、わかりました。え、チャーター？何をするの？何って、キャンプの準備だよ。キャンピングカーとか運転手、料理人とか、いろいろ手配しないとだしね。え、ちょっと待って、キャンプはいかにお金をかけず自然を楽しむかが醍醐味なんだよ。お金なんてかけたら絶対に楽しめないよ。それはかなでちゃんのやり方だよ。僕はいつもキャンプの時に手配してるからね。どちらかというとお金をふんだんに使って楽しみたいんだ。一人100万は妥当だね。キャンプはお金をかけていかに快適に過ごすかが大切なんじゃないかな。私は反対。それじゃキャンプは楽しめないよ。不便を楽しむのがキャンプなんだから。私がお金のかからない方法を教えてあげる。せいぜい1人100円。 おい、少し落ち着くって。そんな熱くなんなよ。というか、なんで俺様が間に入ってるんだ。少し黙ってて。まあ、はい。いや、珍しい光景だね。間違いない。いつもなら奏とアルトだな。はいはい、ストップ。じゃあ勝負ってのはどう？勝負？どっちのキャンプが楽しいかってね。そうしたらフェアじゃない？キャンプに参加するクラスメートに投票してもらおう。うん、確かに面白いかも。僕の方が合ってるって分かりきってるけどね。望むところよ。キャンプの楽しさっての味わわせてあげるからね。面白くなってきた。こうして私はアルト君ではなく成田君とどちらがクラスメートに楽しめるキャンプを提供できるかを勝負することになったのです。なんかな、いつもと違うから調子狂うぜ。僕のハーレムライフが。そして翌日、私は早朝現場入り。重かった。すごい荷物ね。キャンプで使う道具を一式持ってきたんだ。持ってくればレンタルしなくていいから無料だし。ちょっとあれ見て。おっきいキャンピングカーね。しかも何台も来てるのよ。でもあれってまさか。やあ、みんなおはよう。キャン、成田様、やっぱりこのキャンピングカーたちは成田様のものなの？そうだよ、1台5000万するんだ。5000万？やっぱりスケールが違うわ。車の中はキッチンやベッドを完備しているよ。すべて自動だからね、手を煩わせることもないよ。さすが成田様、スケールが違うわ。今日の参加者全員が泊まれる台数を手配しているから安心してね。よかったら車内を見てもらってもいいよ。キャー、ありがとうございます。いい食いつき方だね。これで僕の方が正しいと証明され。おい、カナデ、何やってんだ？あ、アルト君、おはよう。私は今からテントを作るんだ。まさか、これがテントか？お前、頭からこのビニールシートをかぶって一夜過ごすとか言わないよな。違うから、ちょっと見ててよ。嘘だろ、これでテントができるのか？アルト様、どうかしたのですか？カナデがテントを作ってるんだが、いまいちイメージが湧かなくてさ。まあ、私たちと奏の考えることは違いますから。じゃじゃーん、名付けてゼロ円テント。ゼロ円？なんて小さいの？おお、これが貧乏奏のお手製キャンプアイテムか。貧乏は余計。これが簡易テントになるの。横になってみて。狭いけど、シート1枚でこんなものが作れるのね。ただのテントよりワイルドね。ロマンある？確かに面白い発想だな。秘密基地みたいだ。でしょ？昔お母さんが、うちが貧乏だから旅行に連れて行けないって気にしていて、自前の私物をありったけ持ち出して外で旅行代わりのキャンプをしてくれたんだよね。その時のサバイバル知識がこんなところで活かせるとは思わなかった。すごいじゃないかなで。なかなかやるわね。すげーな。かなでちゃん、やっぱり手強いね。でも負けてらんないよ。今日の勝負は絶対に勝つんだ。なんか成田らしくないね。カジノの言う通りだ。え？どうしてそこまでキャンプの価値をこだわるんだ？別にどっちが勝ってもよくない？純粋に勝ちたいって思っちゃったんだよね、かなでちゃんに。勝ちたい？別に価値観をどうこう言うつもりはないんだ。僕はお金をかけてしかキャンプをしたことがない。でもかなでちゃんは違う。ただなんとなくだけど、
かなでちゃんと張り合ってみたかったんだ。かなでちゃんはいろんな人を引きつける力がある。そんな彼女に勝ってみたいと思ってさ。ナリタ、お前頭いいのに不器用だよな。え、どうか。だったらいちいち競わずに一緒に遊べばよかったじゃん。まあそれはそうだけど。ま、俺らは応援しかできないからな。頑張れよ。そうだね、僕たちも楽しませてもらうよ。ありがとう坊ちゃま。食事のご支度が整いました。ありがとう。みんなそろそろお昼にしよう。ケータリングが準備できたって。ケータリング?イベント会場レベル、さすが成田様。もちろんタダだから好きなだけ注文してほしい。キャー、ありがとうございます。おいしいわ。味が染み渡る。キャンプの人数はすごい増えて誤算だったけど、最高の思いができるなら結果オーライだな。あれ、ちょっと体のところから煙が。火事？いやだ、ちょっと大丈夫なの？え、体ちゃん？はあ、奏、大丈夫か？ん？どうかしたの？どうかしたのって煙が。焚き火？そうだよ、今火起こしをして火種を作ってるの。お前、火起こしまでできるのか？当然。で、今からこの手作りバーベキューコンロで魚を焼きます。そこの川で魚を釣ろうと思ってるんだ。魚釣りか、確かに面白そうだな。心配してきたら面白い話が聞けたな。でしょ？だから最初に火種だけ確保しようと思ってね。よかったらみんなでやってみる？これを起こして火を起こしてね。小さな木から火を移して。衝撃だな、今の時代火起こししてるのお前と大昔の人間以外いないぞ。もうアルト君はうるさい。向こうも楽しそうだね。そうだね。じゃあお腹いっぱいになったし、キャンピングカーでゲームでもしようよ。はい、ぜひやりましょう。私もやる。向こうで魚釣りをするそうだ。俺はワイルドを体験してくるよ。気分が乗ったらこっちに来たらいい。わかった。そんな寂しい顔しないの、僕が付き合ってあげるから。中でゲームしよう。かなで、今度は何してるんだ？今ね、釣り竿を作ってるの。魚を確保しようと思って。ほう、竹で釣り竿か、ワイルドだな。それでこっちにいい具合のツルがあったから、こうして。はい、完成。あとはうちから持ってきた手作りの仕掛けを使って魚を取るよ。本当にすげえな、奏で何でも作るんだな。大自然を楽しむ最高のキャンプじゃない。岩場とかにいる虫とかミミズを捕まえて。あれ、アルト君苦手だった？もういいから、さっさとやってくれ。俺様にそれを近づけるな。ダサいな。よし、準備万端。みんなで魚釣り頑張ろう。釣らないと夕食がなしになるから頑張らないとね。とにかく釣ろう、目標は100匹だな。 100？ お前すげえな。頑張るぞ。おお。どうした？空なんか見上げて。今日の夕方から夜にかけて雨が降ってくるかもね。え？お前そんなこともわかるのか？いろいろとサバイバルを経験してるとよくわかるようになっちゃったんだ。だからキャンプの拠点を移した方がいいかもしれないね。確か竹内くんに聞いたんだけど、もうちょっと高台にもキャンプの設営地があるから、釣りが終わってちょっとしたらみんなで移動した方がいいかも。本当に雨降るならまずいよな、ここ川の近くだし。野生の勘ってやつだな、感心するじゃないか。俺たちじゃわからないな。だな、雨降らなそうだし。でも仕方ねえから、成田にも電話してやるか。あれ、出ねえな。キャンピングカー行くか。アルト、とにかく先に釣りを終わらせよう。成田も連絡したらすぐに対応するだろう。まあそうだな。じゃ、ちょっちょと釣ってキャンプ地移動するか。しかしそれから数時間後、私の予想は的中してしまうのです。あれ、なんかめっちゃ雨降ってきてない？ほんとね、天気予報は晴れだったのに。成田大丈夫？さっきからぼーっとしてるけど。ちょっと考え事しててね。この勝負、果たして僕は奏ちゃんに勝てるのだろうか。
なんかいつも通り快適に過ごしていてもちっとも楽しくないや。あれ、アルトからだ。もしもし。やっと出た。成田、お前まだ車の中にいるか。え、まあいるけど。あ、ていうか奏ちゃんは大丈夫なの。こっちは大丈夫だよ。奏が雨を予測してキャンプ地を高台に移動したんだ。それよりも今すぐそこから移動しろ。いやいや、アルト大丈夫だよ。だってキャンピングカーだよ。雨で壊れるようなことはないから。近くの川が氾濫しそうなんだよ。そこにいたら危ねえ。自然を舐めない方がいいぞ。氾濫って大げさな。成田、まずいかも。え、ゲームしてて気づかなかったけど川がすごいことになってる。今にも岸に来そうじゃないか。ゲームの夢中で全く気づかなかった。どうしよう。怖いわ、助けて。とりあえず高台に。坊ちゃま、車道が崩れていて車を動かせません。なんだって。なんじゃ、キャンピングカーが動けない。高台に移動しないと僕たちも巻き込まれてしまう。どうすれば。成田くん、なんか落ちてきた。ひも、成田、カジノ、みんな無事か。カモデちゃん、アルト、その鶴で上まで上がってきて。お腹にくくりつけて登ってこれば大丈夫だから。乾杯だよ。釣り竿で使っていた鶴を編み込んで救出用の紐を作りました。そして雨で取り残されてしまった成田くんたちをなんとか救出成功。キャンピングカーをそのままにして全員をキャンプ地に連れて行きました。そして少し歩き、みんなをとっておきのキャンプ場へ招待。ここはみんなで高台のキャンプ地に向かってたらさ、途中で見つけたんだよ。すごいわ。さ、あったまろうぜ。お、やっと来たか。よかったよかった。待ってたぜ。雨もしのげて自然も満喫できる最高の場所だぜ。皆さん無事でよかった。ここ最高だよね。きっとこの洞窟はオートキャンプ場の名物になるよ。綺麗、なんて綺麗なんだ。あのさ、かなでちゃん、どうしたの。今回の勝負だけど、僕の乾杯。あ、ちょっと待って。はい、どうぞ。うん、アルト君が成田君に食べさせるんだって言って頑張って釣った魚、一匹しかいない初物だよ。おい、貧乏かなで、今俺様のことバカにしただろ。ま、俺は一匹じゃなかったけどな。帰りまで奏の肩を持ち上がって。焼きたていいじゃん、僕も食べたい。はい、カジノ君もどうぞ。こっちはカーリ君100匹記念のお魚だからね。本当に釣ったんだ。でもありがとう、いただきます。みんなも焼けたから順番に取りに来てね。はーい。お、楽しいな。え、アルトの魚食べさせてもらうね。お、お、俺様の一品物だからな。ありがたく食えよ。そうするよ。かなでちゃん、本当にありがとう。助けてくれなかったら今頃どうなってたか。申し訳。謝らなくていいよ。でも私の自然を楽しむキャンプどう。いろんな工夫でお金をかけなくてもいっぱい楽しめるんだよ。その知識に助けられたよ。お金では解決できないことだった。乾杯だ。僕にも釣り竿の作り方を教えてほしいな。うん、もちろん。俺も教えてやるよ。一緒に作ろうぜ。こうして私は忘れられない最高の思い出を作ることができました。やっぱりキャンプは最高だね。かなでです。成田だよ。動画を最後まで見てくれてどうもありがとう。ああいうキャンプの楽しみ方も素敵だね。成田くんにも楽しんでもらえてよかった。かなでちゃんといると本当に飽きないな。珍しく素直に褒められてる気がする。よかったらみんな動画の感想をコメント欄で教えてね。グッドボタン、チャンネル登録、ベルマークの通知もオンにしてこれからも応援よろしくね。またね。それじゃ今日もソプラノじゃんけんの時間だ。勝ったら明日いいことがあるかも。ソプラノじゃんけん、じゃんけんポン。明日も見てくれよな。